童謡ゾウさん、八木さん郵便、詩、僕がここになどで知られる詩人窓みちお。そんな窓さんですが、一時期自分のためだけに抽象画を描いていました。長い間ベールをかぶっていましたが、80歳代になり、その存在がわかると文学者や研究者は窓さんのストレートな気持ちや内面が出ていると評価しました。現在ではこの抽象画が窓文学を読み解く一つの鍵だとも言われております。それでは周南市美術博物館が収蔵している窓さんの抽象画を鑑賞しながら、窓さんが何を考え何を思っていたのかを見ていきたいと思います。今回の作品は空というタイトルがついた抽象画です。ちなみに未完とされています。作品のデータは1962年昭和37年水彩ボールペン油性ペン紙となっています。どのように制作されたのでしょうか。この作品が面白いのは画用紙の使い方です。おそらく絵や色をつける前に表面を何かで削っています。ザラザラした紙の表面に青色の絵の具を塗ることで微妙なマチエールができるのを知っていたのでしょう。そして全体が青に染まったあたりで空のイメージが湧いてきたのではないでしょうか。さらにその上を濃紺の曲線で覆っていきます。しかしイメージ通りにいかなかったのか、今度はその曲線の一部を淡い青色で塗りつぶしています。何かあったのでしょうか。窓さんはここに来て急に筆が進まなくなりました。窓さんは絵も詩も見る人読む人によってそれぞれ考え方や感じ方がある。すべて見る人読む人にお任せするという立場をとっておられます。私なりに想像してみました。やはり気になるのはなぜ曲線で全面を覆った後にその一部を淡い青色の空間に変えたかです。窓さんは線で覆われた空を見て初めに想像していたものと違うと感じたと思います。窓さんの詩に空と題するものが3編あります。いずれも遥か彼方に夢を見、無限の向こうに宇宙があると、その壮大な世界を崇めているのがわかります。おそらくこれが窓さんの空に対するイメージだと思います。それに習うなら少しでも空に近づきたいと思うのが本望です。それが淡い青色の空間になったように思います。窓さんはこう歌います。子供たちが石を投げます。空へ向けて空に届くまで。窓さんは宇宙へと続く空の存在を希望と捉えていたのかもしれませんね。窓さんの絵は想像することです。実際にご覧になってあなただけの世界を見つけていただければと思います。